下に引いていただいて、こういうふうに倒してください。横に倒して、まっすぐ軽やかに倒して、どこまで来るか、ね、きつくないところまで、自然に下がるところまでですね。自然に下がるところをちょっと覚えていただいて、でまたこっち側に、反対側に、はい、反対側に、そうですね、足まっすぐで、そうですね、こういうふうにしていただいて、行きやすいも行きにくいもありますか。どっちも行きにくい、どっちも行きにくい感じがする。それを覚えてみてください。ちなみに、やっぱり右側の方が短いですね。倒すのきつくないですか。右に倒していく方がきつい、はい、はい、少しきつかったですけど、だい今大丈夫です、はい、あの説明もしてなかった。まあいいか。
うん、痛いですか？はい、うん、怖い感じで痛いですか？いや、怖い感じでもなかったですけど、ちょっときついっていうぐらいですか？結構きついです。結構です。ここって痛いですか？痛気持ちいいですよね。はい、
これで揃いました。はい、右足を左足の上に引っ掛けるようにしてください。そうです。ですはい、でそのままにしてくださいね。はい、この手、頭まっすぐ向いていただいて、はい、これ伸ばしていきますね。はい、右の側面伸びてる感じありますか？はい、あります。はい。はい、伸ばしますね、しばらく。少しきついぐらいで、まあまあ、はい、こっち側が、うんうん、左側が、こっちがね、こっちに持ってきたとここがピキンってなるぐらいです、開いたー。
すごい手首おかしいの気づかなかったです。これでと最後にもう一度やってみましょう。立ち上がっていただいて、はい、まあですね、こういうふうに流すのと、まっすぐ下ろす感じでどうでしょうか。はい、問題なく、はい、そうですね、降りてる感じ、左右差ないですね。はい、はい、はい、じゃあ以上です。ありがとうございます。はい、